はい。多分17時ぐらいまで。はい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 。月曜日のメンバー。もう今出たんだ。一応ナビ的には4時半だと思う。自分の本当ですか。よろしくお願いします。あっち一応引っ掛けてだけ置きましたんで。ありがとうございます。1600円で、もうそれ取ったら。あっちそれこそ上でも下でも引っかかると思うんで、今下の段にしてるけど、どっちでも好きな方どうぞ。参加者の中でプロデューサーのブランド。15番。パスは112番。参加者は赤と色あります。はい。年齢は黒。そこに座っちゃえばいい。ありがとうございます。15番ね。流れないでピューっていっちゃう。大丈夫、そっち行かせて、そこで引き止めて。重ねない方がいいね。はい、ありがとうございます。はい、終了です。また、関東地区に戻ってきて、ここ双葉バギートラクトで、全日本開催ということで2日間、皆さん日頃の練習成果大いに、発揮してですね、悔いないような成績を収めていただければ幸いです。あと、今回、大会に介しまして、ここ双葉バギートラクトさんスタッフ、並び無限正規さんの、絶大なるご協力の上行ってまいります。そして今回、メーカーブース協賛の、各、メーカー様、どうもご協力ありがとうございます。まだ加藤選手、鶴田選手あたりが戻ってくるかな。すぐ後ろでは杉浦選手がつけている。上位陣残り8分、早くも2周をマークしていきます。さあ加藤選手が1分22秒196、40秒997のベスト。さあ2番手は41秒166、トータルタイム1分22秒台。鶴田選手、そして3番手には、どうやら川本選手、川崎県7番がつけた模様。さあ最初の出来上がり2ラップでの、トップ3のお知らせでした。
残り7分。さあ今のラップ41秒463をマークして3番手に足立選手ジャンプアップ川崎県4番。さあ現在トップは加藤選手、川崎県2番、1分22秒196、それを1秒734で杉浦選手、トータルタイム1分21秒903、2番手に加藤選手、3番手鶴田選手が追っています。ちなみに4番手足立選手、5番手梶原選手、6番手海保選手のオーダー。さあ今のラップ40秒275、ベスト塗り替えて川崎県2番加藤選手がトップ、2番手杉浦選手、3番手鶴田選手に変わった模様。残り5分。加藤選手トップが戻ってきてスタート30秒前。もう一周しちゃうんじゃんこれじゃあ。スタート20秒前。それではスタートします。10、9、8、7、5、4、スタート。戻ってどうかといったところ。残り4分。
4番手ガビワラ選手、5番手残り1
Thank you.